はい、皆さんこんにちは、マンダリングルビッシュです。今回はポケット戦国の続きをプレイしていきましょうということなんですが、前回ですね、勝家の本拠地北の庄、ここを取りましたので、あとは残る、勝家の所領ですね、ここにずかずかと踏み込んでいきましょう。で、全国マップちょっと見ておくとですね、勝家の所領の上には、利家、成政と、領土がありますので、この辺りまで、まあ、踏み込んでいくというのを念頭に、一気にまずは勝家領を踏み潰していきましょう。で、勝家の場所には、兵を二手に分けて一気にね、進めていきたいと思うので、まずは、秀吉の本体、ここ徴兵で一時的に兵を回復させます。で、三成のところは今三つの軍団いますけども、これ内政をやってるので事実上動かせない軍団ですね。で、秀長軍に関しては数殿だけちょっとまずは移動させる。で、秀長は内政中なのでどうにもならないんで、数殿だけ動かそう。で、内政やる人たちはもう、ここに任せる。ここね。そうなると堀秀政を北の庄に移して、が北の庄に移動しちゃったかも。送電を、安土、いや今日に戻そうが現実的かな。お金が1円しかない。じゃあ、その早速送電ですね、彼を勝本のいる京へ移動で、代わりに秀政をね、呼び寄せたという形です。で、三成ももう移動させちゃいましょう。北の庄もう基本北の庄に集結させよう。で、ちょっとね、無駄にはなるんですが、もうすべて、内政はここに集約、京に集約します。で、お金が入ってきたので、早速じゃあ京にいる、彼らに政治任せちゃいましょう。勝本に建設、まあやっぱり奪ったばかりの北の庄とかこの辺りはしっかりと、開発を行っていかなきゃいけないので開発を行います。あとは長森、真下長森には同じく奪った城の近くで奉行所建てたいけど、奉行所は今のところあるね。だったらとりあえずは市場を建てて金稼ぎに走ろう。で、秀長とりあえず集めたいよね。武田城で一騎か。この一騎の鎮圧誰向かわせるかだな。軍勢の数は8000か。やってくれるな。まあ56以下、そうだね、1万の兵で採掘所あるからね、間に合うか分かんないけど、ここはしっかり取り返しに行った方がいいね。
刀剣完了したね。さあ、そしたら秀長と井上も両方とも一旦北の城に入れる。で、間に合わなかったね、武田城は。救援がやってくれるね。まあ、それはそれとして、京都においてはあとは火薬改良をやりたいんだよね。それには10万必要か。ちょっと火薬改良までお金貯めますか。火薬改良かなり強力なんで。で、その間に、おじきじゃない、お父さんね、京都に呼び寄せましょう。お父さんというのは、官兵衛のお父さんという意味ですね。敵軍団と遭遇。利家か。なんか思わぬところで攻めてきたな。鉄砲隊は長政だけか。そうしょうがないね。三成を出すしかない。騎馬隊は長政。なんかこっちの長政っていうのは浅野長政の方ですね。騎馬隊がちょっと数少ないね。そしたら森田兵、加藤義明、大谷義継、慶順、清秀出すのか、善助、いや、ここは井上だな。利家の方もこのタイミングで攻めかかってくるか。鉄砲隊は三成と長政、黒田長政ですね。黒田長政と石田三成といえば関ヶ原の合戦でね、相対したわけなんですけど、ここでは味方としてもちろん戦ってもらいます。さあ、利家の方の陣確認しましょう。まずは竹山が、これ軍事37のものの騎馬隊ですね。鉄砲持ちはいない。刑事がいる。82。強力だ。刑事の前には、どうしても、やり隊を配置しておかないと危険すぎる。早いよ。早すぎる。吹っ飛ばされた。全然助走なしなのに吹っ飛ばされてるよ。いや、刑事やばいだろこれ。長政じゃちょっと話にならんな。マジで強いぞ。危険極まりない。これだから刑事好きだよ。ちょっと大谷出力がやばいな。騎馬突撃がまだいけない。ちょっと弱すぎんだろう。刑事見た後の長政見てると誰かが突撃してきてる。誰だこれ。ああ畠山か。いや、にしても強力ではある。
壊滅するぞ。これは前田刑事に壊滅させられた。粉砕された。まさにその通りだな。いやー、ちょっとまずいぞ。一回コブ使うしかないな。お、でも勝ったか。いやー、危なかったな。局地的に見ても全体的に見てもかなり不利な状態でしたけど、まあ、鉄砲隊のおかげで助けられた感じかな。すぐに徴兵して兵を解放しよう。かなり強力でしたね。ソーデン、まあ、金を貯めたいとはいえ遊ばせとくのはもったいないよな。まあ、サイガージあたりに寺でも建てとくか。じゃあてくれ。また敵が来てるぞ。誰よ今度は。いや、変わる変わる敵来るね。成政軍、ここはもう自動で粉砕だな。武田城は落とせるね。純慶が死んだが、で小六の軍勢は一旦戻します。で武田城に関してはもうすぐにでも金儲けのために採掘所を建てなきゃいけないので、そしたら、まあ、早速金をまた使っちゃうんですが、武田城、ここは採掘所。金かかるね、採掘所。で、採掘所の隣に、やっぱり、もう、奉行所を建てないと危なすぎる。でも、ここに奉行所あんだよな。ここに奉行所あってこのざまだからな。武田城に関してはさ、財盤を入れた方がいい気がするよね。さあ、では秀吉軍は移動して合戦に入る。勝家軍は兵を出す余裕はないだろう。よし、目論見通りだ。そのまま。おっと、ちょっと待ってくれ。
兵が出てきてるぞ。これどこ？勝家軍が来てるな。ここ再び勝家粉砕する。中川秀成、兵庫城中川秀成、ちょっと確認する。まあでも知れてるな。どうしても欲しいっていう武将ではないね。お、勝家軍は引き上げてったが、まあ、この数見たら引き上げるでしょ。そしたら秀長以下、秀次、一政あたりに小城、大野城を攻略させよう。で、表情を開いて建設。奪ったところにはすぐに採掘場を建てる。何？金がないだと？いや、金はあるじゃん。ない。200しかない。これは無理だ。大正寺には長秀軍が攻めてる。混んでるね。さあ、金が入ってきた。金が入って、全然たまらないね。お金貯めようって言った。はずなのに金が全然たまらない。まあただここはやっぱり長期的に見てどう見てもこの金山に投資する意味はあると思うので、で奉行所も建てちゃいます。戦国を取り立て大名にしてやるかのん。いや、ないだろう、秀久を、この時点で大名は。しみったれてると、部下がついてきませんぞって、まさにその通りだな。でも、こんな制度あったっけな。これもアップデート要素ですかね。要は、大名に取り立てる部下を。家のところの武将がマジで強いよな。前田慶次、利家慶次、この二人80超えですからね。ちなみに成政のところはというと80超えはいないよね。成政ですら74だからね。で、勝家のところはというと、まあ、勝家はやっぱり80超えていて、森政が72。このあたりが強力なところだよね。一方、じゃあ、秀吉はというと、武将。な、秀吉は60代ですね。滝川一政の82。清政の81。まあ、このあたりは十分強いですよね。あと、小六の76も、信頼できる数字ですかね。才賀、孫一が85。軍事だけ言っています。で、氏里が67がね、ちょっと他のというか信長の野望シリーズに比べるとやや弱いかな、というところかな。で、福島正則が84あるんだ。まあ、どうしてもやっぱりね、前田慶次とかの方が圧倒的なイメージがありますけど。で、黒田長政も82ありましたね。いや、そう考えると本当に、前田慶次の80、しかも騎馬適正
化け物だからな。金か。しょうがない。金はくれてやろう。9000になっちゃった。じゃあそろそろ、秀吉軍も本隊を連れて、大聖寺に入ります。これで大聖寺は我が、秀吉軍のものだ。なんか庭軍がうまーくやってくれたおかげで、ほぼ戦わずして、取れそうだな。と思ったけど庭軍は、敗れ去ったか。勝家軍入ってるんだけど、これ勝家軍撃破できるで、この数だったら。前田軍12000が追撃してんのこれ。いやー、これでもほんと、与力大名の、与力武将の、利家と成政が邪魔くさくてしょうがないね。次から次へと。この隅城で一気か。しょうがない。ここには、救援を出すしかないな。間に合うのかっていう話はあるけどね。この炭も採掘所あるからどうしても奪われたくないね。金山だし。ここは力攻めに変えて勝家を一気に滅ぼす。これは北野省で起きたことがこの小山省で起きてますね。山城落としたか。勝利は残首というか、まあ基本勝家のも、者たちは全部処刑だな。長近は登用する。正純は残首残首。盛政、軍事72は欲しいけど、
登用するか、森政は。斬首。斬首。斬首。まあ、森政と秀吉、犬猿の仲だったとも言われてますけどね。おじきも斬首。勝政も斬首。斬首。さっさと前田、まあ、この辺りには有効度を上げておきましょう、とりあえず。というわけでね、今回はじゃあ、キリがいい勝家を滅ぼしたところになりますので、ここまでにさせていただいて、次回ですね、またこの続きをプレイしていきたいというふうに思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ、チャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。